青松号。絵になるな。はい、鉄道模型ジオラマを制作予定です。はい、あのおじさんにいい趣味ですねと言われました。はい、頑張ります。真壁峠、晴れてほしい。高野小学校、城南会館、塩田。はい、2026年3月9日月曜日、午後2時38分です。京都府舞鶴市西舞鶴高野百合ですね。この辺りの鉄道模型ジオラマを作る予定です。今日は雲がこれから増えるみたいです。星を見たいですね。タイムラプス動画にします。両川です。はい、京田川を合流して京都丹後鉄道新川踏切、はい、ダイヤ紡績工場に引き込み線がありました。はい、3月9日3時37分です。笠水踏切から西舞鶴駅を出ています。はい、左にこうそれていくのがですね、宮津線、現在京都丹後鉄道ですね。で、右側のストレートなのが舞鶴線です。はい、ここで分岐するんですね。並走しています。だから伏線のように見えるんですね。タイムラプス動画にしましょう。その前になりました。京都丹後鉄道が来るようです。
っているのは国道27号線の跨線橋ですね。こっちか。アンゴブルー。おお、特急舞鶴。